こんにちは、ちょびっこめだかです。急に雨が強くなったので撮影しています。台風のニュースが多くなっていますが、皆さんは大丈夫でしょうか。空っぽの水槽にすぐに水が溜まってしまうほど雨が強いですね。以前の動画でも台風対策の紹介をしましたが、雨風が入らないように波板なので蓋をすることをおすすめします。また波板が風で飛ばないように重りを乗せましょう。そんな中、綾瀬バザール大市でプチメダカフェスを覗きに行ってきました。まだ雨は小降りでアーケードもあるので安心です。途中から雨が降ってきました。鶴巻温泉メダカに登りがありますね。テントもあったので雨に濡れずにメダカを見れました。欲しいっていうか取ってくるから水番頼んでいい？この中に救いのやつとかポンポン入れて、でこれが売れたらここら辺に話題のエメキンもいました。雨が強くなってきました。波板があるのでメダカたちも安心です。ご飯だと思ってできてるのかな。植木鉢水槽などは雨が入らない場所に避難です。こちらは屋根がある場所の水槽です。まだ小さいので、なるべく雨などの変化がない環境にしたいです。台風が来ると雨が強くなり、メダカの水が大きくなります。床や屋根がある場所や室内に移動した方が良いと思います。メダカ以外にも水道に水がないようにしたいですね。皆さんも気をつけてください。では、良いメダカライフを。バイバーイ。ご視聴いただきありがとうございました。